です。今日はね、クイーンズタウンから、車でね、だいたい45分くらいかな。これでね、グレノーキーのところに来てます。はい、残念ながらちょっと今雨降ってるんですけど、ここはね、ロード・オブ・ザ・リングの、サルマンが牛耳ってたあのね、アイゼンガルドのね、ロケ地でもあるみたいなんで、はい、そこのね、アイゼンガルドのロッカーっていうところに、ね、行ってみたいと思います。それでは、行ってみましょう。レッツゴー。はい、今日はね、雨が降ったり日が差したりね、変な天気です。クイーンズタウンなんか来てからはね、ずっとこんな感じですね。天気予報的にはずっと雨の予定でも、途中でね、雨がすって止んで青空がパーってね、見えたりしてね、はあ、今もね、雨がねちょっと降ってきちゃったんで車の中にいます。ね、青空見えるっしょ。よいしょ、着きましたよ。まあね、アイゼンガルドルックアウト、オーロラ見れました。はい、ということでね、パラダイスにやってきました。天国です。はい、っていうのはね、冗談で、そういうね、地名の場所があって、なんかパラダイスダックとかいうアヒルから名前が来たとか、いろいろ説があるそうなんですが、ここにね、これです。ループトラックがあるんで、こいつをね、これからやっていこうと思います。はい。天気もね、青空が見えてきてるんで、それでは、Let's go。すごい静か。鳥の声がね、すごく聞こえますね。ベンチがある。おお、こっから見る景色がやばい。すごい素敵な結婚式場だよね。
今ねそこでねカップルと子供と犬といたんですけど、3年前にねそこで結婚式を挙げた2人だったそうで、ね、偶然会っちゃいました。いやー素敵だね。こんなところで結婚できたら、結婚式できたらね最高だろうね。いやーパラダイスですね。帰ってきた、ループトラック帰ってきました。いやー綺麗でしたね。すごいねのどかな感じで、ピースフルっていうのが言葉がねすごい合う感じの。ということでね、もう一回ね今度はグレノキの方戻って、グレノキの方天気がいいといいんですけど、そっちの方でねグレノキウォークウェイ行ってみたいと思います。それでは行ってみましょう。レッツゴー。はい、ということでね、グレノーキに戻ってきました。これからね、今グレノーキウォークウェイっていうのにね入ってきたんで楽しみたいと思います。グレノーキラグーンファイヤーゴルフコース、ファイヤーブリッジ、ゴルフコースの方から行ってね、で帰りは多分ここからね戻ってくるって方をねちょっと選択したいと思います。はい、ゴルフ場にね入ってます。じゃじゃん。このね細い道をね辿っていってます。なかなかすごいよ。じゃーん、ね、いい景色じゃ。寒いけどちょっと。はい、というわけでグレノキウォークウェイね良かったですね、かなり。はい、まあ、結構今ねもう8時ぐらいになるんですよ、夜の。こんな明るいんですけど、夏だからねできることなんですけど、はい、人がね全然いなくて、はい、僕本当に一人みたいな感じでした。本当にピースフル、はい、めちゃめちゃ静かで落ち着いてて、そこにいるね鳥たち虫たち僕みたいなね感じでした。でね、水に映る山々とね空とね青空とね雲とねすごくいい感じでした。はい、ということで、今日はねクイーンズタウンからね、デイトリップということでグレノーキとねパラダイスに来てみました。ということで、今回はこれでね動画を終わりにしたいと思います。またね山登りのね動画とかキャンプの動画とか上げていくので、もしよかったらグッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。